はい、こんにちは、トモサイキングです。お願いします。今日は茨城シクロクロス土浦ステージに来ています。去年ね、ドロドロのレースでほぼトラウマになりかけたレースですが、なんと今日もドロドロということでね、全力で楽しんでいきたいと思います。よくやった、君たちよくやった。4着に形で2番手争い、3名で2番手争い。はい、まずね、僕のレース、はい、最後に撮っておきましてあの会場の、ね、雰囲気などをちょっとお伝えしていければと思います。はい、これがマスターズカテゴリーですね。マスターズ、このマスターズカテゴリーのね、うん、終わった後の集合写真がすごい楽しそうでした。いいねいい雰囲気だよね。いいわ。今日土浦走ってみてどうでした？土浦ね、4回目なんだけど、はい、まあ、毎回泥レースそうですね本当にね、うん、泥だったんですよね。また泥だった。また泥だったんですよ。で、この方がね、多分この日一番頑張ってた。ずっと走ってね。ずっと走ってきた。ピットマンずっと走ってたね。もうインパクトすごかったね。これは私の若き先生です。めちゃくちゃ強かったです。めっちゃ速い。本当に。応援団長。応援団長。いやー、きつかった。これは初めてなんです。でも順位は。おお。シクロクロスって参加人数によるんですけど、うん、まあ、大体表彰台に乗ると昇格できるということで。なるほど。昇格できた方たちですね。いいですね、はい、これが C2 ですかね。 C2 やっぱこの辺からね、ちょっとレベルが、うん、ああ、まあみんなめちゃくちゃ速いよね。より高いなって感じでしたね。お、六本木の、六本木の白野さん、これは西蔵さんですね。もうファンになっちゃった。俺、私もファンになっちゃった。西蔵ファンになっちゃっためちゃくちゃかっこよかったです、ね。これはトップカテゴリーの招集ですね。なんかもう顔つきから違うな。オーラがやばいよね。半端ないな。なんかもう芸能人みたい。この一列目はみんなかっこいいわ。かっこよ、うん、うわ、もうここからやば。うわうわ、見てこのスタート。うわ、なんか余裕あるのにめっちゃ速いいや、速いよ。すごい。やっぱ断然速かったですね、本当に。このなんか一瞬乱れのやつとかねモルモットみたいな、みんな早いんですよ。もうすごいね、本当に早い。ちょっと別格だったね。これが小田ひじです、ね、小田ひじ。うわー、バニーホップですよ。これ澤田選手、澤田選手と小坂選手ですね。おさいちんさん、おさいちんさん早いよね。え、今めちゃくちゃ早い。今試験あった。そう、日誌、ね、だ。C1 で頑張ってます。西すごいね、途中までいいところに。マジか、ね、うわーてか早っ小田。いや、めちゃくちゃ早い、うわー、いい勝ですね。バリかっこいい。でした、ちょっと。はい、この後に流すものでは決してないんですけれども、C4 カテゴリー、はい、僕のレースをね、ぜひご覧ください。はい、スタート。始まりました。はい、スタートですね。ここからヒヤヒヤしますね。もうね、C4 はとにかくスタート後の落車が多いですね。そうヒヤヒヤしてる。ヒヤヒヤしますね。舗装路でこけたら怪我するんで。本当だよね。ここはね、無理せずね、うん、もうしっかり、ね、抑えてます。路面も濡れてるしね、やだね。ここもう突っ込んでもしょうがないなと思ったんで、ちょっとね、チキってありますね。なるほどね。はい、前詰まったんですけど、まあ、ね、しょうがないだろうって言って、そのままして。ここなんかグッと曲がるんだよね、確かね。そうそうそう、この後に2コーナーになるんですけど、もう曲がる体勢に入ってますね。うわー、もう怖え。そうそうそう、もうここでなんかね、ここね、右後ろでキーッと踊ってて、ええと思ったええと思いましたね。そう、泥なんですよ。で、なんか雨だったんだけど、晴れたんで、そうそうそう、大丈夫かなと思ったら、結構ね、しっかり畑になってます。あー、一番重たくなっちゃう感じなのかな。いや、まあ、去年ほどではないんだけど、あの、しっかりポイントによっては畑になってます。なるほどねあ、ちゃんと畑じゃん。畑やんって言ってくださいしっかり畑じゃんで、このなんかね、こう道幅結構広いじゃん。広いね。この中でも畑と、そうじゃないとこがあってそうなんだ。畑に突っ込むとすごいロスするね。あ、なるほどね。そうそう、そこがちょっと難しいとこだった。うまく走るライン決めて。あ、でもジョイさんがちょっとずつ抜かしてってるじゃん。そうね、抜かれたり抜かしたりだよねそっかそっか、うん、
こうなんかこう集団で走れるような位置に来れたのは嬉しいよね。そういつもだって即一人の映像になってたけど、だいぶ前回ぐらいから、ね、こうちょっと人と走れるよね、人と走れるようにね。でもね、 TCX に変えてからね、曲がれるように。なるほどね。あれ、ここで試験員が、そうなんですよ、はい、試験員があって、あ、でもトイさん飛び乗り私より上手いね。ゆきさん止まってますから毎回。気になる方は前回のヒンマンの映像をご覧ください。やっぱりね、でも走って思ったけど、すごい楽しいですね、シクロクロスって。楽しそう。本当に楽しいね。運動会みたいな雰囲気が、ものすごく楽しいですね。なんかうわーって感じだよね。もう本当、とにかく全力で走って、曲がって、飛んで、みたいな。本当にそんな感じで、バチバチやり合う感じで、ね、こうどこの位置にいても楽しいっていうのがいいよね。それがいいね。本当に。なんかロードバイクってさ、結構優勝以外は負けですみたいな。まあそうね。雰囲気あるけど、シクロクロスってこう、この順位がすごい大切になってくるね。確かにね。最後までこだわってね、走らないといけない感じですね。一人でももうね、抜かすぞ抜かすぞみたいなね、抜かれないぞってところが楽しいですね。確かに、はい、でこう舗装路一瞬になって右にグッて曲がって、またね、泥の、また泥畑エリアに入ってますね。なるほど。ここから畑エリアに入ります。なるほど。まあ、ちょっとした高段差も結構泥なんですね。うわー、こうフラフラする感じで折り返して、またちょっと芝があるんですよ、うん、おー、はいはいはい、はい、お、芝早いぞ、芝早いですね、芝早いぞ。ただマーシャー進むんで、なるほどね、この辺は、うんうんうん。で、この芝の直線が終わった後に、この階段が、うん、短い階段があります。はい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 。ちょっとこう左側に降りといて、うん、立ったですね。で、ここね、飛び乗ろうとするとね、滑るんで、要注意。うわ、なんだこれ。階段エリア。階段そう。階段。これね、トップカテゴリーの人はもう全員乗車です、ね。わあ、そうなんだ。うん、C4 は乗ってる人が多かったけど、うん、上の方はね、みんな乗ったまま行ってたね。へえー。うん、でちょっとこう斜めになったところを走って、で陸上競技場の中にこうやってキャンバーガーで使って、まあ、ここは簡単なんだけど、うんうんうん、ここら辺からこうちょっとそう縦の動きがね、強くなって、これ僕走った時去年はなかったんだけど、あ、すごい、結構こんなのもあるんだ。そうそう、でもね、簡単だったね、思ったより。あ、そう、見た目怖いじゃん。うん、見た目めっちゃ怖い。なんかそんなに難しくなかった、ね。あ、結構でももう上がったり降りたりするね。ここでね、木の根っこがあって、まあ罠にかかってしまいましたけど木の根っこがあって、そこが結構、あ、で、またこの速度落ちたところでこういう、あ、なるほどね。でもね、まあそこまですごい難しくはなかった、ちょっと下手くそだけども、つるるね、これね、ちょこちょこ歩きの根っこがね、どう処理していいか難しいね。ね、突っ込んでもダメだし、こう止まるほどじゃないしみたいな。あ、で今度はスライディング。これはそう、砂利のくねくね区間がまた。もうすごいよね。すっごい応援だね。はい、山蔵さんです。山蔵さん。山蔵さんです。ありがたいね。皆さん覚えて帰ってください。覚えて帰る。ガヤの山蔵さんです。はい、で女性の方が、うん、おい、ヨピさんの代わりに応援しますからって言ってくれました。ガヤ姉さん、ガヤ姉さんね。ガヤ姉さん、毎回ありがとうございます。まあ、まだね、ここから応援してくれたシリーズ。あ、落車！落車！どうした？落車！どうした？これ今日唯一の落車です。泥で。あ、泥で滑った。はい。山蔵さんです。山蔵さんすごい。覚えてくれて。あ、ウィンディーの方たちが毎週ね、こう出てくれて。うん、すごい、ほら、応援をね、たくさんいただいたんですけど、応援だけ聞いとってみました。山蔵スポットですね。山蔵さん何言ってんの。山蔵スポットです。お、あ、チンさんの今、はい、タの山蔵スポットです。めちゃくちゃ応援してくれてます。超ありがとうございます。ありがとうございます。また。あの、僕、山蔵さん、前日にね、お会いしました。あ、そうなの。昔ながらの友達じゃないんだ。すごいよね。だから、あのガヤなんで、うん、勝手に存じてはいたんですけど。あ、なるほどね。お、あったかくないこれ。あ、いいね。嬉しいよ。
そう、なんかさ、応援があったかいからさ、すっごい苦しいんだけどさ、頑張りたくない。お、これ最後のスプリント？これ最後のスプリントです。あ、いけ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 、あーあとちょっとだった。油断しました。油断したんかい。踏み遅れました。仕切ったね。こうやって無事ゴールで、ね、もういろんな人とこう終わった後ね、レース走った人とか、山蔵山蔵うるさい、山蔵うるさい弁当もないです。何これ。はい、ということでね、これ僕の激推しのカレーコロッケ、もうぜひ皆さん食べてみてください。マジで美味しいね、これ。絶対あると思うんで、次も。はい、ということでご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。もう山蔵しか覚えてないけど、それでいいのかな、はい、山蔵だけ覚えていてください。はい、ありがとうございました。